伝わってる？伝わってるよ。はい、ということでですね、今日はね、はい、津山に来ております。津山納涼道具祭りということでですね、はい、まめっちゃ絵になるで。どうですか？うん、岡山って感じする？岡山っていう感じ、分からん。知らん？分からん、岡山。どんな感じや？どんな感じってどんな感じ？岡山の感じするやろ？岡山の感じだからどんなこと？なんか、岡山っていう感じ。ごきげんよう、山口あゆきです。今日は、岡山に来ています。で、今からご飯食べに行きたいと思いますね。今日はすごいいい天気でしたね。ということで、今からレッツゴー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 レッツゴー、うん、ゴー。この街中にあんねんな、津山城だそうです。おー、広いな。私なんてあれがどうなのか分からんけど、なんか城みたいなのがあります。これは城です。城じゃないかな、分からんけど。そんないいねめっちゃプリケツやん。いっぱいいるやん。めっちゃいいとこじゃん。よしこ、よしこって書いてある。黒トン先いっぱいおったって、黒トン先いっぱいおったって、それ取ってて。チャンネル登録よろしくね。めっちゃおんだよ、ここ黒トン。あ、導いてくれてるかも。教えてくれてんじゃん。ネタガラスが教えてくれてるかな。みたいな感じで。ほらほら、ついといでーっつって、あ、ついといでーって感じじゃない？カッパや。マンホール。牛肉の町やね。え、何やったっけ町？檜山？津山か、津山。ベイベー！津山、あ、そうや。ここに来ました。ここやろ。入り口。違う？ここや。どう考えてもここやね。入ってみます。Oh my god!なんかもう全部があれやな、閉まってますね。予約でいっぱいでした。閉まってますね。閉まってはないねんけどさ。予約でいっぱいでした。入られへんかった。もう一個前のお店も予約でいっぱいやって入られへんくて、なあ、もうその辺の居酒屋で言われてた。その辺の居酒屋でいいんじゃないって思っちゃうけど、まあでもちょっと、もうちょっとだけ探索してみます。ここにします。いっぱいかもしれないですが、はい、入れますか、はい、いろいろあるね。よだれが垂れる鳥や。それか、よだれが垂れてる鳥か、これを食べてよだれが人間が垂れるか、どっちかやな。冷たいやつ食べよう、秋。はい、お疲れ様。最後はハイボールにしました。じゃあ、乾杯。入れてよかったね。そう、漬け出し、うまい。これ全部あるすごい数がめっちゃいいな。これでいきます。じゃあ、お魚、これ漬け出し、なんていうの、お通しか、お通し、お通しでお魚出てるの初めてやった。いただきます。美味しそう。うん、美味しい。あ、塩そんなにかかってないからちょうどいいな。うん、はい、お、はい、じゃあ21番からお願いします。
これめっちゃ好きやねんな、梅軟骨。最近やっぱり夏になってくると梅食べたくなるよね。どう？おいしい。うん、やっぱ梅軟骨おいしいわ。梅、いい梅やわこれ。焼いてる焼いてる。匂い。お刺身食べようかな。どれやろ、醤油。しじみ醤油やって。しじみ醤油。じゃあお刺身食べます。なんか多分おそらくサワラっぽい。おそらくサワラっぽい感じ。いただきます。めっちゃコリコリ、うん、おいしい。もうちまちま食べれるのがいい。おいしそうな。食べていい？でかっ。マジでかいねんけど。で、ボリューム満点。多分カツオちゃんって感じ。
美味しいわ。めっちゃ美味しい、びっくり。はい、ご予約のお客様、ご来店です。
食用塩美味しくない？めっちゃこだわってるよな。で、聞いてみてよ、店員さんに。スーパーの塩ですよ。この辺、この辺とかもちょっと見えてる？見えてるよ、トロトロやろ。なんかお腹いっぱいだと思います。食べながらカロリー消費してた。
めっちゃちっちゃい。ちびちび。ちびちび。かわいい。はい、どうも。じゃあ、気をつけて帰りください。なあ、大丈夫やろ、カワトンボって分かってたし。でも、その喜ぶわ、好きじゃねえ。うちやん、ほんま。へぇ、踏めへんかな、心配やな。なんか明るいの、嬉しいな、ご飯食べる。美味しかった、めっちゃ、あんだけ食べてな。めっちゃいい感じやったわ。リーズナブルでしたね。ということです、終わりです、バイバイ。カッパがいます。ちゃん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 。大阪にはない灯火があったんですけど、上にカッパがいました。カッパでしょ、完全にね。分からん。はい。あ？津山の？何？ゴンゴ祭りということで。はい、ということでですね、今日はね、はい、津山に来ております。津山納涼ゴンゴ祭りということでですね。はい、まあ、今日はね、川がせせらいで、町の日も暗い、はい、車も走り、はい、鳥居のさえずり、めっちゃ綺麗、見てみよう、うん、同僚者がいてますけど、めっちゃ綺麗。あそこに同業者がいてますけどね。同業者職業 YouTuber。 職業 YouTuber なんだ。はい、ごめんなさい、職業 YouTuber なんで。同業者がいてました。ミュージシャンじゃないねや。あ、じゃあミュージシャンですけど、でもユーチューバーでもある。はい、今日はです。肩書き。ユーチューバーの山口です。今日は、本業とは違う歌を歌わせていただきます。本業とは違う。本業は歌ですけど、暑い。やっぱ夏って感じですな。はあ、お腹パンパン。渡ろ。一旦丸だ。渡ろ。あ、でもここ道ないんか。えもう使われへん場面が多すぎるぜ。ブブブブ、こきやがっていいわ。はい、ということで、岡山の旅でした。旅っててもご飯食べてるしかないですけど。それじゃ、今日も見てくれてありがとうございます。山口あゆきでした。バイバーイと、バイバーイ、バイバーイ。何何？鳥取のスイカって書いてます。お、でかっ。2500円。あ、安い。どう？めっちゃでかい。めっちゃでかい。でかすぎ。ほう、どんどん低温。低温。もう分からへん。えら、あの、このな、あれが、あの、濃い方が美味しいよ、多分。これ美味しいけど、こんなでかいスイカ。めっちゃでかいな。めっちゃでかい。バイクの手がこんなよ。低温スイカ。低温の方が美味しいな。伝わってる？この。伝わってる？伝わってる。なんかポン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 っていうのよりも、なんか低温が響いてる方が果肉たっぷりらしいからスイカ買います。そんなつもりはない。そこまで見えてる。そこまでして見たいもんちゃうからとか言って。花火見て帰ります。イエイエイ。いい運動になるな。結構坂。いや、そんなつもりはなかったんですけどね。いや、だってたまたまさ、そんなつもりやったやろとか言われますけど、そんなつもりではほんまになかったんですけど、今日たまたまほんまに岡山で花火大会があるということなんで、たまたまやとちょっと見れんちゃうとか言って、ほんまは入らずに、まあちょっとピロッと外から見て行こうかななんて思ってましたけど、めっちゃしんどいよこの坂。だけどなんか、あの、駐車場求められへんくて、駐車場3000円、あ、じゃあ駐車場入らなあかんみたいななって止めたら、当日券あるよって言われて、さすがにどうしようとか思いながら当日券買いました。待って、結構しんどいけど。いや、鬼山、鬼山いましたね。今の気分を体で表現してみ。
せーの、一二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 。もう結構歩いてきたのに、やばいです。ベイベー。当日券の恐ろしさはこういうことですね。こんな暑い中、こんな坂登る人おる？おるおる。全然違うな。しました。迫力あるもん、初めて見たんですけど、あんな、てかトンボすげー。これ軽いですか？そうです、これが今こういう走るでしょう、はい、無理か。だからアングルでいただきます。あ、ここでここやったら誰も取る。ありがとうございます。うまっ。ここは一番ガッパヤンゴンチョンによる知らせられている場所もございます。え、かか十分にお気をつけていただき、ご利用をお願いいたします。指定席側は客席左側の4階建ての建物の1階に。された場合にはお近くの係員まで速やかにお知らせください。山の向こうかもしれんな、かもしれんな。もう汗びちょですわ、私は。お祭りを2日にいたします。花火大会開発約5分前には飲食店を除き、あれ月でしょう。あれ月やと思う。めっちゃ光ってますやん。満月言ってたで。燃えてる、めっちゃ燃えてる。
最後、スリーピーを一面になりましたね。泣けてきた、泣けてきた、一面です、感動した。涙出てくるわ。答えいい嘘、初めて出てくる。答えましたね。でもやっぱり、私信じましたものも、一般に広がるっていうのは。もうこっから、いや、めっちゃ涙出てきた。楽しかったです。